皆さん、こんにちは。CVE デイリーのお時間です。本日は2026年6月3日に公開された脆弱性の中から、特に重要な4件について、ズン姉様と一緒に解説していきます。こんにちは。今日も最新のセキュリティ情報をしっかり確認していこうね。本日は、ワードプレスプラグインの深刻な脆弱性が2件、ファームウェア製品のハードコードされたパスワードの問題、そして医療機器の脆弱性を取り上げます。ワードプレスの脆弱性はよく聞くけど、医療機器の脆弱性も出るんだね。はい、あらゆるデバイスやソフトウェアに脆弱性が存在する可能性があります。日々の情報収集が重要です。そうだね。今日もキリタン、よろしくお願いするね。1つ目は、ワードプレスプラグインの脆弱性についてです。まず、AR メンバープレミアムプラグインには、パスワードリセットの仕組みに不備があり、CVSS スコアは 9.8 のクリティカルです。9.8 はかなり高いね。どんな問題なのかな？パスワードリセットキーが平文で保存されてしまうため、攻撃者に悪用されると、管理者を含む任意のユーザーアカウントが乗っ取られる可能性があります。それは大変だね。普通の人にも関係あるの？はい、このプラグインを利用しているワードプレスサイトのユーザーは全員が影響を受ける可能性があります。バージョン 7.3.1 以前が対象です。次に、コンテントビジビリティ for DB ビルダープラグインにも脆弱性が見つかっています。CVSS スコアは 8.8 のハイです。これもワードプレスのプラグインなんだね。はい、この脆弱性は、認証された攻撃者によってリモートで任意のコードが実行される可能性があります。攻撃にはコントリビューターレベル以上の権限が必要ですが、サーバー上で悪意のあるコードを実行される危険性があります。サーバーが乗っ取られちゃうってことかな？その通りです。サイトの改ざんや情報漏洩につながる可能性があります。バージョン 4.02 以前は影響を受けます。どちらのプラグインも最新バージョンへの速やかなアップデートが必要です。2つ目は、あるファームウェア製品における脆弱性です。CVSS スコアは 9.3 のクリティカルです。ファームウェアって機器の基本的なソフトウェアのことだよね。はい、その通りです。この脆弱性は、ファームウェアイメージからハードコードされたデフォルトパスワードが復元されてしまう問題です。これにより、認証されていないリモートの攻撃者が、影響を受けるすべてのデバイスに完全にアクセスする可能性があります。パスワードが分かっちゃうってこと？はい、攻撃者はファームウェアを解析することで、設定されているはずのないデフォルトパスワードを特定し、デバイスを乗っ取ることが可能になります。それは怖いね。どんなデバイスが影響を受けるのかな？現時点では具体的な製品名が公開されていませんが、ファームウェアを使用するネットワーク機器やIoTデバイスなどが考えられます。対策としては、ベンダーからの情報公開を待ち、ファームウェアのアップデートやデフォルトパスワードの変更が推奨されます。3つ目は、DRGER 社の患者モニター製品における脆弱性です。CVSS スコアは 8.8 のハイです。患者モニターって病院で使う医療機器だよね。はい、DRGER、インフィニティアキュートケアシステムとスタンダローンインフィニティ M540 患者モニターに、ネットワークメッセージ処理の脆弱性があります。攻撃者はネットワーク通信を悪用し、偽のデータを注入したり、システムを過負荷にしたりすることで、サービス拒否状態を引き起こす可能性があります。サービス拒否ってどうなるの？アラーム設定やアラームリミットが不正に変更されたり、システムが再起動してネットワーク機能が失われたりする危険性があります。それは医療現場では重大な問題だね。はい、患者さんの安全に直接関わる可能性があるため、非常に深刻です。影響を受けるバージョンは、VG4.1、1、VG4.0、3以前と、VG4.2 の一部です。ベンダーから提供されるパッチを速やかに適用し、ネットワークセキュリティ対策を強化することが重要です。本日は取り上げきれませんでしたが、他にも14件の脆弱性が公開されていました。気になるものは NVD で詳細を確認してみてください。本日は、ワードプレスプラグインのパスワードリセット不備と RCE、ファームウェアのハードコードされたパスワード、そして医療機器のネットワーク通信脆弱性の4件をご紹介しました。
どれも深刻な問題だったね。はい、特にクリティカルな脆弱性は迅速な対応が求められます。ご自身の利用しているシステムや製品に該当するものがないか、NVD などの情報源で定期的に確認し、速やかにアップデートを適用してください。わかったよ。キリタン、今日もありがとう。